野崎チャンネル。こんにちは。えちょっとサスさん、はい、言いたいことがあるんですけど。言いたいこと、言いたいこと、言いたいことある？言いたいことあります。俺に、はい、いやもうあれだけ、うん、あれだけ言っといて、うん、予想めっちゃ外してますよ。なんの？俺競馬予想最近絶好調や。本当ですか？ G1、 G1 ほぼ当たってるから。まああれでも結構あれじゃなかったですか、大穴というよりはもう結構当たってる人いて倍率めちゃくちゃ低かったんですよね。それもだって当たる方が大事じゃん。まあそうですね、うん、100円買って1000円ぐらいの感じだったんですよね、うん、イクイノックス、イクイノックスは100円買って、はい、500円ぐらい。そうですよね。ね、まあ、それは当ててもまああれですけど、うんうん、大谷選手ですよ。大谷、あ、どうじゃ、決まった、決まった、やっと決まったね、うん、やっと決まった、やっと決まった、はい、決まりましたね、うん、佐藤さん、ドジャースですよ。よかったよ。え？言ってたよ、俺は。言ってました？うん。え、いつ言ってました？だからこの前の週刊ニュースリーダー出た時見て、はい、強さで選ぶんだったらドジャース、はい、お金で選ぶんだったらブルージェイズ、はい、環境と自由度を選ぶんだったらエンゼルス、はい、エンゼルス、はい、と言ってる。でも佐藤さん、私がこう知る限り、いやもうこれはエンゼルスでしょと、うん、もうそれが一番いいでしょってずっと言ってませんでした？言ってたよ、俺はエンゼルスちゃうかっちと、ね、うん、あ、じゃあその他は保険だったんですか？いや保険っていうか、俺はもうテレビでもずっと言ってたの、はい、テレビ出てる人全員が、はい、コメンテーター、ね、うん、記者さん、はい、フリーライター、うん、全員が、はい、妄想と想像と願望で全員喋ってるだけだから。あ、じゃあもう佐藤さんの願望はエンゼルスっていう。いや俺は想像。あ、想像、うん、想像とも別に願望、俺の願望は、はい、これもテレビで言ってるんだけど、はい、俺はもう西地区だったらどこでもいいんだよ。おお、だから頼むから、はい、ブルートロント・ブルージェッツで、その前名前上がってたのが、はい、ベッツ、うん、ヤンキース、うん、ブレーブス、はい、マジやめてくれと。え、なんですか？いやお前仕事しづらいね。東地区行ったらお前1時とか2時から試合されたり、はい、4時とか5時とかプレーボールなんで、うん、はい、朝のやで、うん、とか夜中やで、うん、仕事やりづらい。その時差だけで結構違うんですか？だってそこから解説行くねんで、解説行くねんで、試合あるから。だってもし1時からデーゲームとかだったら、1時とかプレーボールだったら、はい、夜中、日本の夜中は1時やで、はい、そしたらもう12時前に球場入らなきゃいけないよ。あ、もうそしたらお前日本のプロ野球してたら直で入って、はい、で寝ないで朝までやで、はい、それきついやろ。そりゃそうですね、うん、こっちだったらそれないのか。西地区だったら10時半プレーボールぐらいだから朝の。あ、そうなんですか。そしたら俺いつも結構週末行ってたんだけど、はい、土曜日とかだったら、はい、週刊ニュースリーダー朝6時から生放送出て、うん、はい、でちょっと1回帰って休憩して、はい、そのまま9時半、9時入りぐらいでスタジオ行って、はい、うん、で10時半からプレーボール開始で、はい、うん、で、解析して、うん、で土曜日もしナイターあったらナイターも行ける。あー、すごいいい感じ。めっちゃいいね。だから俺はもう頼むから西、はい、俺の願望は、はい、もうマリナーズでもジャイアンツでもレンジャーズでもドジャースでもエンゼルスでもどこでもいいから、はい、西地区でみたいな。仕事しやすいみたいな。東とだいぶ時間が違うわけですね、うん、だからそれはね、あとはもう大谷が何選ぶか、はい、お金なのか、うん、強さなのか、はい、ね、その自分の自由度を、うん、何を選ぶかっていうところで、うん、俺は大谷のその考え方を想像してる、うん、はい、どういう考え方を想像したんですか？普通じゃないじゃん、まあ、まあいい意味でね。そうですね、いい意味で、はい、うんうん、ってなった時に、はい、全員の予想を裏切るのが大谷じゃん、はい、二刀流成功もそうだし、うん、だってメジャー行く時もエンゼルスおおって感じだったじゃん、うん、はい、他にもヤンキースとかドジャースとかあった中で、ね、うん、強いところもね、うん、うん、ってなっただけだ、はい、だから全員の想像を超えてオリジナリティで攻めていくやん、はい、ってなった時に、うん、一番可能性が低いエンゼルスに残って、はい、うわーみたいなっていうところを俺は想像して、なるほど、そしたら意外と普通だった。ドジャースかなみたいな。そうそうそう、同じロサンゼルスだし、だからまあ本命はね、うん、だってまあお金はブルージェイズよりも安いけども、はい、まあ、強さっていうね、うん、シーズン終盤までね本人が言ってヒリヒリする戦いで、はい、で今年も100勝以上して、うん、あの西地区ではもう圧倒的強さあるから、ね、プレーオフには 100% 出ると思う、うん、100%、はい、もう5人ぐらいが離脱しなかったら、うん、であとはポストシーズン勝てるかどうかは、うん、今年もそれでいって負けてて、はい、うん、結局今年のワールドシリーズもワイルドカードで出てきたダイヤモンドバックスとレンジャーズがやって、まあ、レンジャーズが勝ったんだけども、はい、っていうところもあるから、そこワールドチャンピオンになれるかどうかは別としてプレーオフになるのはいいよね。そうですね、うんうん、なかなかやっぱ勝ちたいチームで勝ちたいみたいなことをずっと大谷さん言ってましたもんね。だからみんなこれ俺はだからその
トレードの時も、うん、絶対トレードされた方がいいって言ってたの、はい、あの時に、うん、でもみんなエンゼルスに残った方がいいって言ったけども、はい、今回エンゼルスに残らない方がいいって言うやん、はい、俺あの時トレード出た方が全員幸せになるよと、うん、メディアも放送局も幸せになるよと、はい、だって大谷が長く試合し続ければ、うん、俺らの仕事がずっと増えんねん、はい、だからこの大谷なかなか決めてくれなかったじゃん、うん、だから最初あのコメントで謝ってたけど、うん、そしてだから日本の野球解説者とかコメンテーター、うん、あと記者の人めっちゃ嬉しかったと思うよ。まだ決めんな、まだ決めんなっつって、はい、毎日呼ばれたら毎日柄入ってくるから。そうですね、うん、どうなると思いますで想像で話して、そう、想像と妄想と願望で喋るだけでいい、はい、だってそんなもん、はい、アメリカの記者も誰も知らないんだよ、うん、そうですね、うん、あの9日の日の日本時間の朝に、はい、あのロサンゼルスの空港から、うん、チャーター機がトロントに飛んだのよ、うん、はい、それだけで、うん、アメリカの記者ですらもうこれは大谷が乗ってブルージェイズと契約間近ちゃうかって言って、はい、うん、あの言い出したの、うん、ただのビジネスジェットだったすごいですね、そんなに動向がね、そうそう、アメリカもんで、しかもあまりにもなさすぎて怒る人もいっぱいいたじゃん、はい、でやっとね、うん、ってなったところでっていうのもあるから、うん、全員知らなかったから、だから俺が別に外したからって、うん、何の問題でもないよ、想像で喋ってんだから、うん、まあまあそうですね、だって全員想像だから、俺だけが非難されるわけでもないよね、まあそうですね、うん、まあまあ予想は外れましたねって話ですよ、そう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 、うん、だからそんな別に責められることでもないし、うん、多分皆さんも、はい、あエンゼルスかもって思った人もいると思うね、うん、えブルージェイズかもって思った人もいるけども、はい、結局はもう大本命とドジャースだ、うん、そうですねでもめっちゃ売れてるらしいよ、ユニフォームとかもすでにらしいですね、うん、だってあの契約が1014億円うん、10年1014億円、うん、あれもユニフォームだけでもう回収できるかみたいな記事もできてるね、全国でね、はい、しかもよ、うん、今円安でよかったよね、 そうあれもし1ドル100円だったら、はい、ただの700億円だから、うん、全然30億違うんですよ、あじゃあ300億ですよ、円安円高だけで、だからこの円安の時期で日本円に換算するとすごくなるから、はい、でしかもね今アメリカも物価高だし、はい、だからインパクトある数字でよかったよね、そうですね、これすげえ円高になって、はい、今1ドル100円ですってなったら、うん、700億円と1000ってちょっと桁が違うと大きいよな、そうですねいやでももうなんか700億も1000億も、うん、なんかもうそんな変わんない気がしちゃいますよ、なんかでもあれももらい方も、はい、なんかまあ報道では大谷はなんか引退後とか言ってたけど、うん、今までの日本のメジャーリーガーの人で長期契約結構ビッグマネージしてる人、はい、引退後もにも分割でずっともらってる人たちもいるから、あ今でもそうやってもらってる人いる、そうそうそう、もう多分その人は俺の知ってる人は、はい、名前出すと事実かどうか分かんないから言いにくいから言わないけど、はい、俺の知ってる人はそのあのずっと引退後とか、うん、日本に帰ってきてからとかも全部、うん、はい、その分割でもらってて、うん、だからずっとそれを払い終わるまでもらってたっちって、しかもメジャーで何年か活躍すると年金も出るんですよね、そうそう、あの6年ぐらいからスタートじゃない、へえ、で最高が3000万とかなんとかっていう、ね、うん、なんか2、3000万ぐらいもらえるっていう、ね、そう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 、6人いたらね、すごいですね、だってアメリカのメジャーリーグの選手会は、はい、うん、アメリカ全土でベスト5に入るぐらいでかい労働組合って言われてるから、へえ、年間予算が数百億だから、わお、すごいですね、あとはそのメジャーの選手会は選手全員の著作権とか肖像権持ってるから、はい、そういったところから、そう、そういったところで全部の運営できる、日本は持ってないからね、あ、なるほど、だからその選手会でビジネスできるから、うん、投資とかっていうのは巨大だよ、でもそう思うとブルージェイズの方がやっぱお金が良かったっていう話あったじゃないですか、うん、でももうなんかそこまでビッグになっちゃうと、うん、ドジャースのその1000億もらえるんだったら、うん、もう変わんない気がしますよね、ブルージェイズはお金以外のメリットがあんまりないね、はい、強さでいうと、うん、今年は東地区の3位なの、ね、うん、はい、オリオーズ、レイズでブルージェイズ、うん、でヤンキース、レッドソックスなわけ、うん、でまあヤンキースとレッドソックスも補強するから、はい、うん、このブルージェイズがでワイルドカード3位でポストシーズン出れてる、うん、だから下手したら来年ポストシーズン大谷が来たからって出れるかどうか分からへんねん、あー、確実じゃないねん、はい、下手したらヤンキース、レッドソックスが大型補強してきたら、うん、で今年ヤンキースとジャッジがいなかったから、はい、これジャッジが最初からいたら、うん、ブルージェイズ5位に落ちてる可能性も十分にあるから、はい、その最後まで結構東地区あそこ強豪揃いだから絶対プレーオフに出れるかどうかって分かんないんだよ、はい、ブルージェイズはだからもう本当にお金、うん、あとはアメリカでも珍しい球場が左右対称だから、うん、あのホームランの入る確率も高いんだよ、ああホームランもじゃあ取りやすいかもしれない、球場としては、うん、だから、まあ、メリットあるんだけども
その下手したらまたポストシーズン出れない可能性あるの、はい、ブルージェイズは、うん、十分に、うん、でもドジャースはほぼ100で出るから、うん、そうですね、まあ、もう常に強いですもんね、うん、よっぽどのことがない限り、うん、っていうところで言うとやっぱワールドチャンピオンに、だから次が大谷が欲しい、まあ、MVP も取りました、はい、ホームラン王も取りました、うん、まあ、もちろんピッチャーとしてサイ・ヤング賞とか、うん、そういったところも取りたいと思うけども、はい、やっぱ次取りたい野望はワールドチャンピオンやと思う、うん、チャンピオンズリング、はい、アメリカはこのチャンピオンズリングを持ってるかどうかが最大のステータスって言われてる、へー、個人の記録よりも、はい、だそれを、うん、多分取りに行くための、まあ、ドジャースやと思うし、うん、あとはまあ西地区でっていうところで、ね、はい、環境の変化もなく、うん、だからあのエンゼルスの家を引き払ったっていう情報は知ってたんだけど、はい、からの引っ越しでエンゼルスみたいなのねからそこの中の引っ越しっていうのもちょっと大穴狙いだったわけですね、うん、そうそうそう、あとやっぱりエンゼルス変わって大谷も変わってそうやし、俺がずっとロッテだった思考と同じで弱いとこを強くする方針なのかなっていうね、うんうん、っていうのもあったから、ブルージェイズの場合も別にじゃあめちゃくちゃ弱いとかじゃないじゃないですか、うんうん、だから自分の力でお金ももらって、うん、こう自分の力で勝てないところをワールドシリーズにみたいな考えもまあなくはないかなって、うんうんうん、そうそうそう、でしかもブルージェイズ30年優勝してないから、はい、ワールドチャンピオンに、うん、だからまあ伝説になれるからね、伝説になれる、うんうん、でもやっぱりヒリヒリが微妙なんだよね、まあそうでしょうね、うん、で俺もジャイアンツは絶対ないと思ってたの、はい、なぜなら、うん、今年ワイルドカード争いでも7位なの、うん、首位ドジャースに12ゲーム差ぐらいつけられてる、はい、でもドジャースと同じ地区なの、うん、もう絶対無理じゃん、そうですねジャイアンツだったら、はい、エンゼルスも一緒だから、うん、俺はないなと思ったのと、はい、でブレーブスも名前上がったけど、うん、ブレーブスは DH に今年40本ホームラン打ったやつがいるんだよ、うん、でそいつまだいるのに、うん、大谷取ってくるメリットがないじゃん、はい、それもちろん来たらありがたいけども、うん、かぶっちゃうじゃんね、だからブレーブスもないかなって、うん、まあ、俺はもう3択かなと思ってたけど、うんうん、お金ならブレーブス、はい、強さならドジャース、うん、自由度ならエンゼルス、うん、でドジャース、はい、よかった、俺もうホッとしたもん、でもドジャースが一番バランスいいんじゃないですか、だってポジションももうそうそう、 DH のやつも JD マルチネスも、はい、ダイヤモンドバックスかなんかに移籍するんだよね、うん、33本ホームラン打ってるやつ、はい、開けてるしね、うん、で背番号もくれるじゃん、はい、であれも、うん、その結構頻繁にあるらしいのよ、うん、アメリカでその背番号を開けてもしくは誰かに譲るって、はい、でそしたら俺が聞いた情報によると、はい、だから時計を送ったりとか、うん、へー、あとはその借りてくれてありがとうございますで送ったりとか、うん、そのブランド物の時計を送ったりとか、はい、その奥様になんかいたらプレゼントしたりとか、はい、その飲み物プレゼントしたりとかっていうので、はい、そのお返しする文化があるんだって、うん、ありがとうって言って、はい、そういいですね、だから何送られるんだろうね、そうですね、うん、じゃあ大谷さんが何か送るわけですね、うんうん、そうそうそう、うん、だからひょっとしたら、うん、あのありがとうこれ奥さんにってバーキンくれるかもしれないし、はい、大谷さんからしたら200〜300万なんてもう軽いですって、うんうん、もしくはなんかね200円みたいなもんですよ、ロレックスとかの時計くれたりとか、はい、なんかねあるかも、そういうのが あるかもしれないですね、プレゼントとかしてそうやってそれを譲ってくれたことにありがとうって言って、うん、いう文化があるんだって、はい、日本とかは多分そんなのないけどね、あ、そう、背番号ではね、うん、まあ、あんま聞いたことないけどね、もしかしたらやってるかもしれないけどね、うん、かもしれないですけどね、うん、でもまあでも私なんかドジャースかなってなんとなくこう思ってたのは、いや後付けでしょ完全に、今の発言完全に後付けの、いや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 、そんな俺聞いたことないで今まで、いや私ねこれね、あの土曜日にいました、土曜日に、うん、佐藤さんがまあまあ一緒にイベントやったじゃないですか、うんうんうん、いやエンゼルスやと思ってその時も言ってたんですよ、うん、でその時にえドジャースじゃないんですかって言って、私ドジャースだと思いました、私これ相槌打ちましたよ、それだってもうあのあれでしょ、ポジショントークでしょ完全に俺がエンゼルスって言ってるからドジャースポジショントークでしょ、いやいや、ピンで行った時にピンで出て、はい、あの解説者としてどこだと思いますか、はい、ドジャース言ってないでしょ、解説者じゃないんだ私、だからもう今のはもうこじつけ結果論です、はい、いやでもあれなんです、あのまあまあどこにでも発信はしないですけど、でもお金も高い、うんうん、ブルージェイズよりはかなわないかもしれないですよ、うんうん、お金も高い、うん、でもポジションも上げてもらえる、うん、しかも強い、うん、なんか悪いことないじゃないですか、そうそうそう、だからもう大本命なわけよ、うん、はい、正直ね、うん、でも俺は大谷が変わってると思ってたから、はい、エンゼルスかなって思って、そこ人間なんですってやっぱ王道、王道、王道ですよ、やっぱりだからまあ、あの全員が良かったんちゃう、良、はい、かったと思いますね、うん、しかもエンゼルスファンも大谷に弱くてすいません、強いとこ行ってくださいって言ってたらしいから、うん、あ、そうなんですねへ、まあ、エンゼルスに行ってたらなんかおー、なんかやっぱ大谷さんだってね、うん、うん、なんか、うん、まあどこに行っても株上がるよ、そうですねそうですよね、どこに行っても、うん、もうビッグ契約ですよ、今回だからこれでね、うん、来年も心置きなく、はい、あの朝からメジャーの解説に、うん、はい、あのスムーズにいけるんで、うん、仕事としては良かったと思います、良かったですね、はい、みんな平和ですね、そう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 、はい、
はい、だからまあね、うん、あのまあ、ドジャースということでね、はい、奥野美さんあの多分良かったと思うんでね、はい、また来季のね活躍も期待しましょう、応援しましょう、はい、はい。